僕たちの力。僕たちの話を聞いてくれるかい？僕たちが集まると林になり、もっと集まると森になる。僕たちは山を守り、川を守り、そして海を守る。豊かな山と豊かな森が、豊かな川や豊かな海を育むんだ。川や海は関係ないんじゃないかって？海の水は川から。川の水は山に降る雨から。その雨は海の水蒸気からできているんだ。そして僕たちは山に降る雨を葉っぱに受けて、ゆっくりとゆっくりと山に渡していく。そしてゆっくりとゆっくりと川や海に戻しているんだ。でも200年以上も山を守れるはずの僕らが50年で切られてしまうことがある。もし僕らが少なくなっちゃったら、山が裸ん坊になっちゃったら、山に風がゴーゴー吹いてきたら、スカスカな僕らじゃ防ぐことができなくて、風に押されて倒れてしまうかもしれない。太陽がギラギラ照らしてきたら、スカスカな僕らじゃ日陰を作れなくて、土はカラカラに乾いてしまうかもしれない。山にたくさん雨が降ってきたら、スカスカな僕らの足じゃ支えられなくて、水をいっぱい含んだ土が崩れちゃうかもしれない。だからそんなことが決して起きないように、僕らがいつまでも本当の力を出せるように、豊かな森がこれからもずっと残っていくように、みんなの力が必要なんだ。おしまい。